エントリーナンバー14番北義孝、ゼックス東京サルバトーレクオモブロスで料理人をしております。よろしくお願いいたします。今回私が提案するのは、千葉県木更津市で陸上養殖されているトラウトサーモン岡育ちを使った一皿です。岡育ちはバクテリアを使ったろ過技術で、人工海水を循環させ養殖を行う海に依存しない養殖手法で育てられています。岡育ちを使った料理を考えるにあたり参考にしたのが、鮭を余すことなく使う食文化がある新潟県村上市の郷土料理縄田汁です。岡育ちの身は塩、プレハロースでマリネし、皮目を香ばしく焼きつつ半生の状態に仕上げるヒゲエピドリ。アラは出汁を取り、内臓はソフリッとともに味噌で煮込みます。今回一緒に使う食材は、同県の名産でもある米と大根、落花生です。大根の葉と落花生で作るペストジェノベーゼを、粒が大きく粘りが出にくい特徴を持つお米、草乙女とともに焼きリゾットに仕上げ、味噌と相性の良いチーズ、カチョカバロを合わせます。大根は鬼おろしで削り、細かく刻んだぬか漬け、酒魚醤と合わせソースにします。郷土料理に込められた思いはそのままに、その地の食材を使い、イタリア料理を学んできた私のフィルターを通して新しい形で表現した縄田汁。水産資源の枯渇やフードロス、地球温暖化などの社会問題に配慮し、発酵食品による栄養面の向上を考えた持続可能な未来のための一皿、郷土料理の新しい形。さまざまな社会問題が取り上げられる昨今、料理人として未来のためにできることは何なのか常に考え続け実践していかなければなりません。今は小さな一歩だとしても、やがて大きな飛躍となることを私は信じています。